象はですね、最初は何度も話してるんですけど、ささみちゃんで私は受けてたんですよ。それでその後で2話から登場だったんですけど、ビデオは。それで猟奇だっていうことを聞きまして、台本をあちこち探したんですけど、どこにも名前が出てないんですね。それで漢字も読めなかったんですけど、実は。それで後でスタジオに行って、音響のディレクターの本田さんとかと話を聞いたら、どうやら宇宙船にもなったりするらしいということで、で全然よく印象も何もわけわかんなかったっていうのが一番最初なんですけど、そんな感じですね。でもだから可愛いとかなんとか、最初は金属のままだったんで、なんで私なんだろうっていうのが全然わかんなかったです。割とだからこう声をこうやって当ててる時には顔も同じ顔してると思うんですよ。笑ってる時は笑ってるし、泣きそうな時は泣きそうな顔してる、必死な時は必死な顔してるし、顔だから普通の芝居とあんま変わらないですけどね。ええ。じゃあまず笑った目から、にゃー、はい、一応カメラ目線、じゃあもう一回、にゃーで、何でしたっけ、泣きそうなみゃー、みゃー、必死のみゃー、必死ちょっと難しいですね。必死、どんな時に必死になるかな、みゃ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 ー。もうこれ必需品ですからね、一応ね。こんなものが出てしまいましたが、もう鏡見なくてもつけられますからね。私の体の一部です、これは。いかがでしょうか。面白かったこと、そうだな、なんだろう、作品が面白いとかそういうのももちろんなんですけど、それよりみんなと知り合ったことが面白いですね。やっぱりね、いろいろスキーも行ったり、イベントで楽屋なんかでもういろいろ、そっちののエピソードとしては有名なんですけど、ささみ役の横山千佐さんが、なんか短いスカート履いてたんですね、イベントで。で、ブルマを履かなきゃならないって忘れちゃったらしいんですよ。で、じゃあ私持ってますから貸します。汚いですけどいいですかって見てたんです。で、普通だったら、ちょっと汚いなって思っても、あ、汚くないよって言うじゃないですか。でも千佐さん、本当に汚いねとか言って。もうね、汚くないよって遠慮が言えないほど汚いブルマだったんですよ。まぁ、ちょっと伝説になってるんですけど、それが面白いエピソードですかね。好きなセリフはですね、両気ミャーですからね。まあじゃあ唯一セリフだった、ささみちゃんプリティサミーに変身よ、こんなとこですかね。